おはようございます。12月8日今日は火曜日ですね。火曜日は燃えるゴミの日でございますんで、この後出していきます。さあ、今日の FX の相場解説なんですけども、ドカーンと落ちた後ね、ちょっとギロギロギロと上がってきましたね。で、上がったところでどこかでやっぱりね、転換するんですよ。転換したのが実は昨日なんですよね。昨日から今朝にかけて転換しまして、今ね、下の方に向かってるんじゃないかなと思いますから、セルのポイントをこれから何点か1時間の軸だけでお話していこうかと思います。それでは画面を切り替えます。まあ、1時間しか今日は解説しませんのでね、ものすごくシンプルだと思いますよ。はい、図はね、こういう風になってきます。先ほど私がお話したのが、こういう風にドーンと下がった後、少しずつ上がってきたよねって話ですよね。少しずつこういう風に上がってきたよねと。で、今まさにこれがね、下の方に向かってるんですよ。わかりますかね。高値切り下げが、高値切り上げが終わって切り下げに転じてるところです。あとはね、ここなんですよね。ここを破るかどうかなんですよ。この安値を割って下の方にね、はっきりと突き抜けていくかってことですよね。そうするとここがエントリーポイントにはなるんですけども、私の場合は慎重にですね、ここで取っていこうかと思います。ここで、ここに今ヒゲ先からのゾーンがありますんで、ここを抜けたらね、私はセルで入るつもりです。はい、今日お話することは以上です。もうこの1点につきますね。今日と明日、ここを突き破るかどうかを待っていようかと思います。もちろん反転してもう一回上に行ってね、さらに倍の方に向かうってことも考えられます。その際は諦めます。あくまでも私はセルのポイントだけを探してますんで、これがね、セルに向かうでしたら、あそこのね、ヒゲ先からのゾーンを突き破っていくこと、受け合いでございます。それ1点だけです。今週はそれだけに尽きていこうかなと思います。では皆さんの相場予想はいかがでしょうか。それでは、いってらっしゃい。